長谷川さんはいかがでしたでしょうか。いや、すごい昔のそういういい映画の雰囲気があるすごくいい映画だなと思いましたし、やっぱりもうこれご覧になってるんですよね、皆さん。はい。だから最後の佐藤君の顔を見た時に、まあいろいろやっぱり僕も戦争はずっと終わってないんだなっていう、現代にもずっと続いてるんだなっていう佐藤君の目を見てすぐに感じて、いろいろ考えさせられた、なっていう感じはしましたね。あとは、まあ、僕の自分の、まあ、演技のことを見たら、まあ、僕が尊敬する森昌幸さんにはまだまだ到底ダメだなと思って、もっともっと修行が足りないなと思いました。はい。きっとこれが時代にやってたら森さんなんかが配役されてたんじゃないですかね。そうですね。だから長谷川が悪いってわけじゃないです。でもまあこれからもっともっと、修行が足りないなとちょっと自分は思いました。はい、以上です。工藤さんはどうでしょう。長谷川さんはそうおっしゃってましたけど、十分いやらしくて悪かったと思います。私もなんかこういう人いるよなって思いながら、自分のこう娘のような感覚で見てるとこあるんで、なんかあの時にダメだよダメだよってやっぱ思ってるんですよ、どっかで。そうですか。でもなんかその長谷川さんがちょうどこう畳を拭いてるところで、いやらしいやつだなって思うんだけど、それがやっぱり一生に一回しかない、それが里子の恋なんだなっていうところで、最後やっぱりこう自分がいいのって言ってやっぱキスした後に、雨に濡れながらやっぱこうじっと見てるのがトントントンって寄っていって、あの終わり方がやっぱすっごいなと思って、これはないでしょう、この終わり、この静かな映画で最後でこう締めたんだっていうのはすごい私は結構感動して見ていて、でそこにふみちゃんがやっぱこう一生懸命 下からこう積み上げてきたやっぱその気持ちの移り変わりっていうのがしっかり伝わってるので、最後に私が一番綺麗だった時っていう詩を聞いた時に、私は個人的に自分の出てる映画をこうとかとかっていうの好きじゃないんですけど、でも本当に正直そこで急に涙が出てきたっていうか、あ、こうやって一番大事なその自分っていうものをこういう風にこういう人にあげなきゃいけない時代だったんだなっていうところ、いや、長谷川さんだったらいいと思いますよ、一芸っていうやつです。正直そう思います。俺の一芸、そんな風に言われてますけど、長谷川さん、まあ、長谷川さんではないです。長谷川さん良かったですよ。いや、でももっとね、やっぱあれですね、いやらしい目が必要ですよね。若いんだよまだ。そうですね。だからもうちょっとやっぱりその風情を出すにはちょっとね、欲望が全面出すぎる。出すぎる。現役感たっぷりな。それは若いって意味ですね。そうそう。そうですね。もう少し枯れないとやっぱり。そうそう。そんな焦んなくても。そうですね。このままで出していただきます。向井堂さんからお願いいたします。今日はありがとうございました。はい、その気持ちでとにかくいっぱいです。とても静かな映画だったので、今日一日楽しく過ごしていただけたらと思います。でもぜひそれぞれの感覚で浸っていただいて、お家に帰っていただいて、家族や大事な人と改めて生きるとは何かということであったり、まあ、そういうことを少しでも思ったり話していただければとても嬉しいなと思います。本当にありがとうございました。ありがとうございました。ご登壇いただきました皆様にもう一度拍手をお送りください。